ショップでは歯ブラシやクリップなどの日用品のほか、アルコール、ソフトドリンク、パブリックスペースはすべて禁煙となっております。おタバコは各階に設置しております。喫煙所にてお願いいたします。5階レストランよりご案内申し上げます。ただいま5階にございますレストランでは、ビーフカレーや旬のお刺身盛り合わせ、冷たい生ビールなど各種お夜食をご用意いたしまして、皆様のお越しをお待ちいたしております。皆様お誘い合わせの上、どうぞお気軽にご利用ください。ご案内ございます。あらかじめご了承ください。お客様へお願い申し上げます。モバイルバッテリーなどのリチウムイオン